はいどうも、カードショップ山本よね山本です。いつも動画を見ていただきありがとうございます。毎日18時に MTG 関連の動画をアップしています。チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録、あと高評価、グッドボタンよろしくお願いします。はい、本日紹介するデッキはこちらですね。はい、スケルトンデッキということで。はい、まあキーカードが群がる骸骨、新カードですね。まあすごいね、カードデザインが好きでなんかデッキ作りたいなと思ってたんですけど、やっとちょっとね、いい感じの形のものが出来上がったんで動画にしようかなと思います。はい、レシピの方が療養所の骸骨が4、検体探しが3、詩人の羽ペンが4、取り除きが2、ペラッカの捕食が1、早期の拠点が4、バーラゲドの復活が2、紋章記が4、悪意の熟達が4、ハグラの神殺しが4、4じゃない、1、激しい恐怖が2、古き神々への拘束が4、群がる骸骨が4、ロークスワイン城が1、沼が7、目玉の暴君の住処が1、ハイドラの巣が1、闇穴の小道が4、疾病の神殿が2、ゼーゴスのトライオームが4、廃墟の地が1ということでね。まあ、あとサイドボードが環境科学が1と壊死放出法が1、害獣召喚学が3、予言学入門が1、殲滅学入門が1ということで、はい、基本的には1ターン目療養所の骸骨出して、2ターン目羽ペンか検体探し出して、3ターン目に紋章記、4ターン目に群がる骸骨っていうのがまあ理想的かなとは思うんですけど、まあマナ加速で古き神々の拘束あったり、まあこれ検体探しやって次に環境科学打ってみたいな形の形でも進めていけるんですけど、まあとにかく群がる骸骨と紋章記、早期の拠点、まあここら辺を場に揃えていきたいなっていうデッキですね。まああとはひたすらね、不死のあのスケルトン軍団がね、出続けて相手を殴り続けると。まあそういう感じのデッキになります。まあちょうどこのカードが公表されてからね、まあなんかイメージ、ざっくりイメージしてたデッキの形になりましたんでね、結構使ってて面白いんで、おすすめですね。まあカジュアルプレイヤーには。ランク戦とかにはちょっと向かないかな。はい。まあそれじゃあね、早速やっていきたいと思います。はい、プレイ。さあ対戦相手先行、はい、まあ、ロークスワイン城から行きましょうか。はい、骸骨トライオーム、ターン終了。さあ紋章記、黒スタアタック、ターン終了。もう嵐の怒りか、なかなかあのクリーチャー一体に嵐の怒りっていうのもなかなか珍しいですね。並ぶのを嫌いましたか。聖域か、祭殿デッキ。さあもう一枚群がる骸骨、さあ殴っていく、さあアタック、上京してきましたね。さあ3体4体か、はい、4体で81が4体、これは強い。残念、綺麗に全部流されました、ね、
まあ仕方がないが、早期の拠点。さあ、そして骸骨ハンドに戻して骸骨出す。さあ、これでターン終了。さあ、2体トークン出します。6161。さあ、これはもう流しきれないんじゃないかな。まあ、流してもね、ダメージ入るしね。おお、空の粉砕。さあ、まあ、流しても骸骨を出していく。ターン終了。まあ、まさになんかゾンビ軍団みたいな感じですね。さあ、不死の軍団っすね。これはなかなかいい動き。さあ、火の予言。はい。まあ、倒してもね、1点ダメージ飛ばせるんで、さらに1点回復できるのはかなり強いね。さあ、もう一発火の予言。さあ、骸骨ハンドに戻します。さあ、それじゃ骸骨を出して、殴っていきます。ターン終了。さあ、そしてスケルトン2体出していく。まあ、理想的な動きですね。栄光の探索なんでしょう。もう土地を持ってくる。はい、対戦ありがとうございました。さあ、7枚でキープ。ターン終了。さあ、アルセイド。はい、検体探し。まあ、環境科学もらっときましょうか。まずは土地を伸ばしたい。クレリッククラス。はい、早期の拠点ちょっと守ろうか。ターン終了。正義の戦を止め。さあ、神々の拘束で戦を止め破壊。これしない。
さあ、生命力の天使に展開の語り部。さあ、白緑の、緑の部分が何かですよね。羽ペン。エシ放出法、はい、環境科学。土地を出して、療養所の骸骨出して、こうしない。それは仕方ない。まずは頭蓋骨に羽ペン持たせて殴ろうか。相手マナを使わなかったのは何でだろうね。さあ、アタック。一応これでもアルセイド使えるのか、ここに。まあ別に次のターンも破壊しに行くんで大丈夫でしょう。わあ、生命力の天使2体か。さあ、土地を伸ばしていく。さあ、古き神々への拘束をハンドに戻す。さあ、破壊していく。さあ、1体でアタック。はい、ターン終了。さあ、土地を出す。まずどこから倒しましょうか。これは置いといた方がいいかな。はい、羽ペン。予言学入門。はい、予言学入門。早期の拠点か。でも早期の拠点ではないかな、今欲しいのは。さあ、装備して34アタック。ターン終了。はい、正義の戦を止め。やばいのはこいつだからね。でもライフ回復させなければそんなに、そんなにな感じもありますけど。強引に来ましたね。まあ普通にブロックしますか、ここは。さあ、ターンもらいます。はい、検体探し。怪獣召喚学。
さあ、壊死流出法でクリーチャー一体生贄に捧げて追放していきます。そして殴る。さあ一体でアタック。さあ害獣召喚学ターン終了。さあルールス、まあアルセイドが来るかな。クレリッククラスの方来たか。じゃあ幕への熟達、まあルールスいい感じに追放できたのはでかいですね。先に引きましょうか。ロックスマン炎上起動、熟達が来た。はい、ドロー。それじゃあ早期の拠点、さあ3、4でアタック。ターン終了。はい、クレリッククラス。レベル2になった。はい。3点、7点、7点。はい、パス。これはもう OK ですね。ターンもらいます。あ、いいの来ましたね。はい、群がる骸骨。さあ、フルパン。アタック。さあ、ターン終了。まあ、片っぽレベル上げてくんのかな。そうか、墓地から戻すこともできるんですね。クリーチャーカード、はい、戻してくる。はい、オッケー。ここで戦乙女を倒すか。いや、もうこれは展開の語り部でしょう。さあ、殴ってこない。はい、じゃあロックスマン炎上起動。あ、いいですね。さあ、そしてドロー。それでは、はい、紋章機。はい、黒。さあ、古き神々への拘束で正義の戦乙女を破壊します。さあ、アタック。さあ、ブロックしてくる。
さあ、そしてスケルトンを2体出すの前に早期の拠点か。もうこれで終わりですかね。はい。はい、対戦ありがとうございました。さあ、7枚でキープします。これはどうしますか。はい、疾病の神殿取り除きは一応もらっておきましょうか。はい、療養所の骸骨。はい、トライオーム出してターン終了。ディミア、それであれば、はい、紋章機。はい、黒。さあ、アタック。ターン終了。詩人の羽ペン。履修で環境科学入れますか。さあ、アタック。はい、環境科学。もう魂の粉砕。まあまあ、ここに使ってくれる分には全然 OK かな。はい、土地を出してターン終了。さあ、お相手がカウンターできない状態。さあ、群がる骸骨。さあ、トークン出していきます。アトリス。おお、こういくか。はい、まあ今のが良かったかどうかわかんないけどね。とりあえずじゃあ、羽ペンつけて、さあ、アタック。はい、ブロックしてくる。さあ、骸骨ハンドに入れて、骸骨出すと。さあ、ターン終了。さあ、4-1が2体出てきた。これはかなり強い。おお、まあ、絶滅のケーキ打たれてもそんなに痛くないか。さあ、廃墟の地を出して羽ペンつけて、さあ、殴っていく。さあ、アタック。ターン終了。さあ、ターンもらいます。はい、紋章機。はい、黒。さあ、アタック。はい、魂の粉砕。さあ、エレボスの介入。これはどうするか。取り除くか。
さあ取り除き、ライフ回復をさせたくない。はい、療養所の骸骨をハンドに。さあ2体出してくると。おお、絶滅のケーキ、なかなかですね。さあ紋章器、はい、黒。療養所の骸骨、さあ羽ペンつけて、さあこれでターン終了。さあスケルトン1体出してくると。わあ、影の氷結、これはでもどうしようもないか。はい、 OK。 ターンもらいます。さあ羽ペン、履修で、はい、害獣学召喚、害獣召喚学か。はい、襲来の予測、はい、これも仕方ないね。さあそしてまたスケルトン出していきます。ターン終了。さあターグリッド、はい、はい、対戦ありがとうございました。さあ7枚でキープ、はい、骸骨出していきます。さあマギデッキか。さあ骸骨出していきます。ターン終了。さあマギに耐えれますかね。34、強いね。まあここはブロックせずで、はい、紋章器、はい、黒。殴り合う、殴るか、アタック、まあどうかわからんけど、とりあえず殴ろう。間に合うかな。はあ、もう呪文縛りか。しんどいな、これは。しんどい。めちゃくちゃ展開としてはしんどい。さあ、紋章器。黒。はい、早期の拠点。さあ、アタック。さあ、1点回復。今何マナ、246マナ、あと1枚、あと1枚土地が来てほしい。まあ来なかったらこいつ出していくだけだけど。マビンダ、なかなかややこしいの出てきますね。ややこしいのが出てくる。
ーマネント破壊か。もうほんとね、嫌だね、その動きは。お、来たーけど、来たけど、来たけどだな。もう殴るか。殴ったろう。アタック。まあ、ブロックそうしてきますよね。はい、オッケー。激しい恐怖。ヘイシ。ターン終了。さあ、このカードも一応3人で出てくるからね、向こうも結構微妙っちゃ微妙なんだと思うんだけど、どうだろう。早期の拠点割ってこないかな。さあ、骸骨。アタック。ターン終了。拡張解剖学。果敢な一撃。まあ、ここでもし相打ちできるんだったらこちらからするとめっちゃありがたい。あ、まあもうそれでも OK だよね。そんだけ呪文使ってくれたら。まあライフは回復されるけど。66。はい。古き神々への拘束。さあ、アタック。羽ペン。殲滅学入門。まあ一応これで相手のパーマネント何でも対処はできるか。呪文縛りか。まあまあ。羽ペンつけて殴るか。さあ、羽ペンつけてアタック。お、このブロックはありがたいね。さあ、骸骨。ターン終了。まあ、向こうはこの群がる骸骨警戒してるんでしょうけどね、この記憶流出法で。まあ、関係なく殴っていけるね、これだったら。もういいですね。さあ、早期の拠点。さあ、アタック。多分これ出す頃にはもう向こうあれ撃てないような気するよね。はい、ターン終了。さあ、だんだん打たざるを得なくなってくる。さあ、羽ペンつけてアタック。ターン終了。はい、巨人落とし。記憶流出法。はい。さあ、なんかいろいろ乗ったけど、悪意の熟達で追放。はい、対戦ありがとうございました。
はい、いかがだったでしょうか。スケルトンデッキということで、はい、まあ発売日前からね、結構カードデザインが好きで注目してたこの群がる骸骨、まあこれを今回、初めて使ってみたんですけども、まあ結構ね、イメージ通りの動きができるデッキ仕上がって満足してます。はい、なんだろう、まあそんなにめちゃくちゃ強いデッキっていうよりも、なんか動きがね、不死の軍団みたいな感じで、こう全除去打っても打ってもどんどん出てくるっていう動きができるのがね、すごい面白い、デッキですね。まあ結構ね、キーカード以外のカードも多いんで、そこら辺は結構自由にアレンジできるんじゃないかなと思います。はい、まあこれと紋章記ほんと並ぶと、あと、早期の拠点か、そこら辺並ぶとなかなかえぐいスケルトンがね、出続けるんで面白いです。まあ、あとこの療養所の骸骨、こいつがね、非常にこのデッキと相性がいいんで、うん、まあ、かなり使い勝手がいいですね。はい。まあ、これは無限コンボ用に1枚だけ入れてますけど。はい。まあ、そんな感じでね、スケルトン好きの方はね、ぜひ遊んでみてください。さあ、それでは今回ここまでです。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。